はい、レオンチャンネルです。やっと来た、ラスボスワンダーライドブック。っていうか、ソロモンのオムニフォースは、登場から考えたらかなり引っ張りましたが、仮面ライダーストリウスのブックと、2個ワンセットってわけか。だからこのタイミングか。っていうか、まだ最新話でも仮面ライダーストリウスには変身しておりませんが、もう先に、ブックのこの商品説明で変身セリフとかがわかるわけですよね。ってことで、デラックスオムニフォース&グリモワールワンダーライドブックプラスドゥームズドライバーバックル。この3つワンセットが予約開始になりましたので、ポチっていきましょう。っていうか、嫌すぎる。マスターロゴスのブックとストリウスのブックね。最高の悪キャラクターセット。そして、仮面ライダーストリウスは、頭部は割と、そのまま怪人っぽいんだな。首から下がソロモンとほぼ共通かな。一部この辺りの造形は違うけど、あとまあカラーリングとかも変わっておりますが、大体が同じような感じかな。あ、でも下半身とか結構違うか。で、これがドゥームズドライバーバックルなんだけど、要はカリバー系の色違いね。え、ボイスは入るかな。あ、入んないか。まずは仮面ライダーソロモン、まあいいでしょうの、マスロゴセリフ入れて欲しかったけど、オムニフォースワンダーライドブック変身遊びはオムニフォースで、伝説の聖剣と選ばれし本が交わるとき、偉大な力を解き放つでバックルにセット。っていうかさ、これ、絵柄部分もよく見ると、未完成の全知全能の書っていう設定を踏襲してて、各ページが破れてて完全な表記になってないんですよね。こういうのもすごい。基本造形は X ソードマンに近いんだけど、でも表紙の1ページ目から専用の形になってますよね。この未完成感すごいいいな。で、バックルにセットして仮面ライダーソロモンに変身で、オープンザオムニバース。これ何だったっけ？翻訳すると、全知全能の神の力が解き放たれる。その恐怖、近日来襲。Fear is coming soon って書いてあるもんね。ブレイブドラゴンと同じようなレイアウトになってますね。でも、ここのページも破れてて、ちゃんと映ってないんですよね。で、バックルを押すと、ページが開き、変身で、あ、そうだ！カラドボルグどうなった？これ。え、これ、発売してほしい。こっちに、マスロゴのボイス入れて発売してほしいな。単純にアーサーの色替えで出せるはずだし。しかもマスロゴって剣の抜刀とかグリップ押しとか一切なくって、手で押してボタンを押して変身してましたよね。オムニフォースワンダーライドブック必殺遊び、ソロモンブレイク、ソロモンストラッシュ、ソロモンゾーンで、ここも普通のブレイクはそのままで、ストラッシュが右腕の、これ単体で神獣とか生物枠的な絵柄が表現されてるわけね。そしてソロモンゾーンね。ワンダーワールドが映ってて、ここもページが破れてると。この未完成感すごいかっこいいわ。そしてグリモワールワンダーライドブック。グリモワールで、グリモワっていうのは黒魔術の手引き書だよね。なんか他のアニメであった気がする。最新話ではストリウスはこれを手に入れたことで世界の終末の確定を見て、もう全てが分かった目をしてましたね。グリモワールで、まあ基本造形はさっきのオムニフォースと変わんないっすね。あ、でも表紙単純に真っ黒じゃないんだ。なんか闇に包まれた世界みたいな、そういう感じで、ここがストリウスのマークですよね。そしてページをめくると、この辺もオムニフォースと変わんないな。まあ、基本は同じ全知全能の書ベースだからか。直訳すると、聖剣の時、そして本、世界を書き換えるとか、そういう意味合いかな。バックルにセットで、まあ、まだ本編でね、登場してませんからね、予告には出てきてましたが。そして仮面ライダーストリウスに、変身で、オープンザグリモワール、ザエンドオブストーリー、物語を終わらせる仮面ライダーストリウスってことか。なるほどね。物語の結末は私が決めますって言ってたからね。で、こうやって見ると、ほら、この辺の造形はソロモンと全然違うんだけど、アーマーのこの辺りは似てて、というか同じもので、頭部が新規造形か。去年の01に続いて、クライマックスもクライマックスの中で、新規仮面ライダー登場は熱いな。
そしてここのレイアウトも同じように右腕が目立ってて顔がちょっと斜めになっていると。グリモワールワンダーライドブック必殺遊び The Story of Despair か絶望だ。また去年のアーク様っぽいな。絶望ね、絶望の物語ってことか。ウルティメイトディスピア、ザ・エンド・オブ・ザ・ワールド。もう絶望で世界を終わらせるって感じ。はい、ページは、ここは変身ページと変わらず、あ、こっちの必殺はあれだ。これまでのいろんなメギドの絵柄が書いてあるメデューサとか、見えにくいアヒルの子とか、そして、なんか絵柄がまがまがしくなってる、ワンダーワールド。あ、でも、これも、ページが完全に表記されてるわけじゃないんだね。ほら、ところどころ破れたままで、この辺はソロモンと一緒だ。これすべてのブックが揃ってるはずだから、ここは完璧に表記されてるかと思ったらそうじゃないんだ。あれかな、トーマが覇王剣クロスセイバー入手しちゃったからかな。本当は全知全能のブックと聖剣でワンセットみたいな感じですもんね。で、これが1月。来年の1月発送で、まあタイミング的にはそんなもんでしょう。そして7150円です。大きなブックが2つ入ってバックルも込みだったら価格的にはちょうどいい感じですね。カラドボルグ出してほしい。あ、表紙が全然違うんだなってことで、1個、あ、2個、どっち、2個ぐらい買っとくか。ポチりまーす。はい、レオンチャンネルデラックスオムニフォース&グリモワールワンダレッドブックプラスドゥームズドライバーバックルをポチりました。そして大ニュース来た。やっと CSM 台風の続報、船船さんブログで8月4日受付スタートだって。ちょっと待って、僕なんか予定入れてないよね。8月4日はもう絶対家にいなきゃいけない。あー、大丈夫大丈夫、家にいなきゃいけないやつなので時間は書いてないけど、まあ、いつものこと考えたら11時ですよね。台風はさ、大人用ベルトでいくつか商品化されておりますが、そのどれも僕持ってないので、今回の CSM はボイスも入るでしょうし、めっちゃ楽しみ。でもさ、91号だとまた色が変わるから、91号版とかまた別で出たりするのかな。91号だとこの赤いところが白くなりますもんね。今 CM でも新しい映画で91号目立ってますので、あれはあれで別で出る気がする。ってことで8月4日、仮面ライダー生誕50周年記念商品 CSM 変身ベルト、台風仮面ライダー 50th anniversary スペシャルセットは2021年8月4日予約スタートです。スペシャルセット?どういうことだろうね。どんな感じなんでしょうね。とりあえず現状をこのベルトとイチゴライダーがドーンと映ってる感じですが、スペシャルセットなんか、特別な台座がつくとか、そういうこと、どういうことなんだろう。でも僕はあれですよ、強化版仮面ライダーイチゴのあのめちゃくちゃかっこいいサイバーな台風の変身ベルト発売を諦めてません。あれむっちゃかっこいいっすよね。メカメカしくって。まだ詳細は明かせないので、この日まで引き続きお楽しみにお待ちくださいですって。あとはちょっと、今後発売される CSM の情報も来ております。映画は僕朝一に見に行くので、22の。そこでついにね、新仮面ライダー、あれが令和ライダー3作目の1号ライダーなのか、どう見ても敵ライダーにしか見えませんけど、ゲスト敵ライダーなのか、わかりませんけど、それはね、また見てきて感想を言いたいと思います。プレ版の方は他には特にないかな。あ、あとウルトラマンアーツのさ、実質的再販のウルティメイトシャイニングウルトラマンゼロ。これ僕、どっちも持ってるんだけど、シャイニングウルトラマンゼロも、ウルティメイトイージスも。でもこれはこれで買っといてもいいかなと思ったけど、これ16時から予約開始で、16時10分ぐらいに、あ、予約しなきゃと思ってページ見たら終わりになってた。在庫切れになってた。いや、ウルトラマンアーツの人気やばいですね、最近。なんなの、ほんと。なんでこんなに人気なんだろう。前から出てるのにね。まあ、どれ買っても真骨頂クオリティだしな。でもなんかその人気がやっぱありすぎて順次再販していくみたいな話もあるみたいですね。で、僕モンスターアーツも大体買ってるんだけど、ウルトラマン関連のその辺も今レア化すごいですもんね。
出たの結構前ですし、あの辺も毛圧も再販すればいいのになーって感じ。12月発送だそうです。ってことでマスロゴとストリウスのワンダーライドブックセットが予約開始になっておりますので、各リンクは下に貼っておきますので、詳細はそちらからご確認ください。以上、レオンチャンネルのポチりました動画でした。